さあ第32回のグランプリ賞金ラック第7位から第18位までの12名のトライアルファーストステージ、本日ラスト第12レース、トライアル第12レースを迎えていますが、早々と動いてまいりました。動きがあってコース取り、インコースは1号艇のボス島誠、このレースの人気の中心です。インコースは悪視聴、2年ぶり4度目のグランプリ、そして2号艇入って菊池豪平、2年連続6度目のグランプリ、ファーストステージのナンバーワンエンジンです。そして3号艇入りました、魚谷智之、2年連続5度目のグランプリ、そして6号艇入って前本康和、今回グランプリ初出場で1札36とスタートライン上方向です。そしてどうやらダッシュが2艇でしょうか、4号艇の原田幸也、2年ぶり5度目のグランプリ、一番外5号艇の中田龍太、今回グランプリ初出場、ダッシュの2艇が4号と並んでまいりまして、スロー4艇ダッシュが2艇、追い風現在も少し強め、スタートライン上風速4メートル前後の追い風が吹いています。さあ進入体系固まってまいりました。賞金ランク第7位のブス島誠を取り巻く本日開幕戦激戦区の注目ラスト第12レースのトライアル、残り10秒を切っています。インコースから1番2番3番6番4番5番の4対2で進入です。2秒前1秒前、今スタートしていきました。好スタートは高額コンビ、インコース2コース1号艇と2号艇両者が好スタート、まずは逃げる1号艇のボス島を握ってきた4号艇の原田、刺して2号艇、その後ろ3号艇流れた、あとは5番に踏まって、さあバックスイッチャー陰線から踏まって1号艇、さあ後ろでアクシデントがあって3号艇が落水、2番手は2号艇で1番2番、なおスタートは正常でした。3号艇の魚谷智之が落水となっています、失格となっています。ライターマークはトップで回るのは1号艇のボス島誠、そして2番手は2号艇、差し返して木口ですが、先頭1号艇、2番手は2号艇、合わせ3番手ですが4号艇の原田、現在上位が1打4となっていまして、レースは2周目と入ります。激しいレース、アクシデントがあって3号艇の魚谷が失格となっています。2周目の第3マーク、トップで回るのは1号艇で人気のブス島誠、陰線から踏ん張りました。2番手2号艇の菊池光平、3番手4号艇の原田幸也、レース級の外を回ってバックスレジェンド入ってまいりまして、ここで上位がばらけまして、1号艇2号艇4号艇のあとは6号艇5号艇5艇がばらけてバック中間地点を通過していきます。さあ今から2周目の第3マークを回りますが、先頭で1号艇のブス島誠、そして2番手に回って2号艇の菊池光平です。3番手に回って4号艇の原田幸也、直線コースへと戻ってまいりましたが、上位が1号艇2号艇4号艇人気どころ最終周回へと入ります。さあラスト1周で先頭には1号艇のブス島誠が見事陰線から気合の走り、そして2番手は2号艇の菊池光平、第12レース好スタートの高額コンビのインコース2コースの1号艇2号艇で決着、3番手4号艇の原田幸也で最後のバックスイッチへと入ってまいりましたが、上位が1札4で固まっていまして、あとは6号艇5号艇5艇が完全にばらけています。アクシデントがあって第12レース本日2連単ですが3倍ちょうど、3連単ですと 12.6 倍となっています。本日インディゲ9本目、1号艇のボス島誠が3度目のファイナルで今年へ1着発進、そして2号艇の菊池光平が今年はファイナルへ向けてファーストステージから2着発進で、まもなく先頭1番ゴールイン、2番ゴールイン、4番ゴールイン、6番ゴールイン、5番がゴールイン。していきました。好スタートは高額コンビ、インコース2コース1号艇と2号艇両者が好スタート、まずは逃げる1号艇のブス島を握ってきた4号艇の原田、刺して2号艇、その後ろ3号艇流れた、あとは5番に踏まって、さあバックスイッチャー陰線から踏まって1号艇、さあ後ろでアクシデント、その後ろ3号艇流れた、あとは5番に踏まって、さあバックスイッチャー陰線から踏まって1号艇